そうやすやすと殺しはせんぞ。俺はこの日を待った、この日だけを待ったのだ。覚えているか、ケンシロウ、あの時のこと。燃えろ。誰だ、卑怯な。なんだ。目が世の中が見えなければ、二度と世に君臨しようなどと思うまい。変だね。ケンシロウとあろう者がこのぐらいで悲鳴を上げるかね。耐えるのだ、バット。ケンのように。ケン、笑わないでくれよ。あんたはいつも俺の憧れだったケン。俺はいつも心の中ではあんたを兄貴と呼んでいた。復讐の宴は始まったばかりだ。こんな時祈ればいつもケンは来てくれた。でも今やケンはその記憶を失って。でもバット、あなた一人を苦しませはしない。一緒に死んであげる。どうやら仲間がいたらしいな。そいつから決めつりだ。あなたを苦痛から救うには、あなたの命を奪うしか。マミヤさん、ありがとう。オルゲ様、この男にも胸に七つの傷が。その男の名はバット。お前が探している男ではない。貴様がケンシロウか。そうだ。貴様が誰だか知らんが、その男は返してもらうぞ。この野郎、人の目を潰しておいて舐めた言わせねえぞ。でこらこれだ。さすがは本物のケンシロウだ。我が危険はこの程度ではないぞ。どうだ、捕まえて。くらえ、くらえ、くらえ、砕けろ。その目を刺してやろう。ここであんたがやられちまったら、俺は何のために死んでいくんだよ。今はどうなるんだよ。ケン、死んじゃダメだ、ケン。お前は全てを忘れろ。お前は何も思い出さなくて。
生き続けろ。死ぬなよ。今の時代お前が必要なんだ。涙を笑顔に変えるために。生きる剣士郎、そして時代を開け。いつも剣士郎、この魂はお前に残そう。そしてこの肉体はラオウとの死闘に捨てよう。我が生涯に一片の悔いなし。そうだ、人しか俺はかつて何人もなかった。その男たちと命を懸けて戦い、戦いの中で俺は成長した。戦う敵がいる。救うな。男だけは命にかけて殺させぬ。剣士郎、俺はお前が帰ってくるのを待っている。もっと早くお前と出会っていた。俺は宿命に素直に強く悲しい男の生き様を自分の中に刻みつけた。そして悲しみを怒りに変え、その男たちを凌駕していった。ケン、リンに再びあんたに会わせたかった。のため、そして愛しき者たちのために。
そうだ、偏っちまったじゃねえか。知っていよう、北斗神拳はこの程度ではないかと。剣に記憶が蘇った。すまぬバット、俺のためにそこまで。死なせはせぬ。お前は俺にとって弟だ。何をしてる、ケンシロウ。オルギー様にはあっと真剣など通じぬ方、見せてやるわ。オルギー、二度までは行かせず。このボルギー様が貴様の光を奪ってやろう。お前は死んだ。負けろ。
度と俺に顔を見せるな。俺一人で死んでいくのは嫌だばい。お前も一緒に死ねえ。おいリー、大丈夫、あと俺は関係ない。こいつにこんな体にされて自分の手でやらなきゃ気が済まねえだけなんだからな。ダズダ、俺はお前なんか知らない。ただのコソ泥だよ。気にすんな。お前は俺にとって疫病神だ。とっとと消えてくれ。バッタ、変わらないのね。いつまでも あなたはいつもそしらぬ顔をして私をかばってくれた。とんだ誤算だったな。二人とも記憶が戻ってしまった。リン、もし終わると思うなら俺のことは忘れてくれ。どうかリンと二人で幸せになってくれ。わかった。約束しよう。しかし、おっちょこちょいだな。結局ドジ踏んじまって。みんなに迷惑かけちまってな。そんなことはない。この傷も、その傷も、お前の受けた傷は俺やリンのために負ったもの。お前の優しさの証だ。お前は素晴らしい男だった。この人引き換えに幸せにはなれません。私はバットのそばから離れません。一生バットのお墓のそばにいてあげたい。そうでしょ、ケン。行くがいい。俺の心はいつもお前のそばにいる。ケン、さようなら。私の手で送らせてください。あと、
ユリア、これでいいのだろう。俺の墓標に名はいらぬ。死すならば戦いの荒野で。助けてくだされ、お願いです。この子だけは。邪魔するやつは潰すぞ。お前はすでに死んでいる。